子猫。僕の姿は夜の闇に溶け込み、時には存在すら気づかれないほどだ。生まれた時から他の子猫たちとは違うと感じていた。彼らが日光の中で遊ぶ時、僕は影の中で物思いにふけることを好んだ。僕の夢は他の猫たちには理解されなかった。なぜそんな遠くまで行きたいのか。そういた猫は尋ねた。ここには食べ物も安全な寝床もある。しかし僕の心は常に地平線の彼方を見つめていた。ある夜、満月の光に導かれるように僕は森へと足を踏み入れた。暗闇の中でも僕の瞳は燃えるように輝いていた。森の奥で出会ったのは年老いたフクロウだった。枝の上から僕を見下ろし、何を探しているのかと尋ねた。わからないと僕は答えた。でも見つけたらわかるはずだ。フクロウは羽を広げ、夢を追いかけるのは危険だ。多くの者が道に迷い、二度と戻れなくなると警告した。しかし僕は進み続けた。川を渡り、岩山を登り、荒野を横切った。時に空腹で、時に恐怖で震えながらも内なる声に従い続けた。旅の途中、多くの動物たちと出会った。巣作りに忙しいリス、蜜を集めるミツバチ、獲物を追うキツネ。彼らはそれぞれの現実の中で生きていた。彼らにとっての夢とは、より大きな住処、より多くの蜜、より良い狩り場だった。僕はそれらの夢を尊重したが、自分の心の奥底には別の何かがあると感じていた。旅も終わりに近づいたある夜、嵐に見舞われた僕は洞窟に身を隠した。そこで目にしたのは洞窟の壁に映る自分自身の影だった。しかしその影は単なる黒い輪郭ではなかった。それは星々で満ちた宇宙のように無限の可能性を秘めていた。僕はその時悟った。探していたものは外にあるのではなく、自分の内側にあったのだと。夢の力とは見えない可能性を信じ、それを現実へと変える勇気だったのだ。帰路に着く僕の足取りは軽やかだった。同じ森、同じ川、同じ荒野を通りながらも全てが新しく見えた。生まれた場所に戻った僕はもはや以前と同じではなかった。僕の黒い毛並みは星明かりのようにかすかに輝き、僕の目には知恵が宿っていた。他の猫たちは僕の変化に気づいた。若い子猫たちが集まり尋ねた。どこへ行っていたの？何を見つけたの？僕は静かに答えた。僕が見つけたのは見ることができるものだけが現実ではないということ。僕たちの夢こそがまだ形になっていない現実なのだ。それからというもの、僕は他の動物たちにも夢の力を教えるようになった。すべての生き物には自分だけの星空があることを、そしてその星々を信じる勇気さえあれば不可能など存在